かね、まあ、フィリピンの料理って言ったら何サンチールそうね。感じになってきたんですけど、いろんなね、この新世代カビルに来ております。でこのアーケードもう今となってはかなり、ね、珍しい感じになってきたんですけど、いろんな、ね、この老舗というかいい雰囲気がまだ残る中、ちょっと、ね、変わったお店が今日はあるということで、ちょっとご紹介したいなということで、もう、ね、この通り見てください。あの見えます、クッキー、あれどこの国か分かりますかね。あれフィリピンじゃないですか。よくご存知で、ね、でもこのお店ね、そこで働いてる人、はいはい、一緒にね仕事したことあるというか、あうお手伝いしたことある。あそうなんですか。もうなんかブラザーみたいな感じで言ってくれていい。あね、そうなんですか。バイブスチルカフェ、はい、今日はちょっとこちらの方にお邪魔しようかなと思うんですけど、まあテレビとかでもね最近出たお店でもあるんですけど、あいっぱいある。フィリピンのね料理、フィリピンの料理あると食べたことないですね。そうね、あるとしたら中央町にもあるんですけども、今回は昼間からやってるお店ということでお邪魔しようかなと思います。はい、サムのお店です。ファイブスなんかいろんなねメニューがあるんですよ。マッシュルームハムバーガーとか、なんかすごいニューイヤーメニューとか、なんか記念ニューイヤーメニューってフィリピンの、そうですね、まあ、食べる時の、はい、というわけで今回のお店のメニューがこちらになるんですよね。非常に分かりやすい絵でいろいろとね細かく説明されている、わけですけども、まあ、一体何をね食べようかなとは思うんですけど、まあいろいろねそのメニューはあるんですよね。こんな形で結構ねその肉とかが、メインかな、肉とかライスとかということでいろいろとあるんですけど、結構なんか味付けが濃いような雰囲気もするんですけども、まあ、一体何にしようかなと思いながらずっと見てたんですけども、そんな方にとっておきのメニューがあるということでこちら、はい、ミスチキンとチルチキン、バイチキンは甘辛チキンと、これはパーメザンガーリックのチキンです。あじゃあそれ一つ了解です。飲み物はどうしますか。あの夜のこのなんだ香り、これもフィリピンなんです。フィリピン子供ドリンクです。あ、これはこれはココナッツココナッツと、まあ、ビールも。ココナッツ気になるですね。あ、じゃあココナッツする？ココナッツ。あ、ココナッツちょっと。だけですね。はい。はい。はい、ありがとうございます。はい、じゃあそういうことで今日はサムのお店じゃ。あ、しまった。ごめんなさい。ちょっと動揺してるから。でもサムは本当にいいやつで、なんかいつもブラザーみたいな感じで、そうですね、もういいじゃんって言ってね、いろいろお世話になってます、僕が。今日もお世話になります。というわけですね。これ、りんちゃんが作ったやつでしょ、これ。そうですね、このマスク。はい、何でも知ってますからね。すごいよね、上手だもんね、りんちゃんの絵がすごい。え、もしかしてこれも全部りんちゃんが作ったの？そうですよ。あー、やば。おしゃれでね、明るい。すごい絵が明るいから元気になれるね。ボゴっていう、このココナッツね。ボコ。ボコ。B-U-K-O。お、ボコ。ボコね。まあ、ココナッツの。あー、なるほど。はい。はい。この、ブコっていうジュースなんですけど、ココナッツかな？もうココナッツ初めてなんですけど、ちょっと見てみたいです。どうぞ。なんか、すごいやばい。
どう？フルーティーなの想像してたんですけど、ちょっと違うっていう、なんか、なんですかね、すごいご飯とかに合うような。え？なんかすごい。ご飯に合う。ご飯に合う。ない味なんご飯に合う。でも本当に美味しいです、ね、結構マイルドで、なんか、わかります？なんかちょっと辛い料理とか、カレーとか食べるときに、あ、欲しくないなみたいな。うわ、異国すぎ、異国の飲み物ってやっぱ分からない、説明難しいよね。だから体験してもらわないとダメっていうことですよね。そうね、はい、気になる方はちょっとね、はい、こちらでございます。え、お店いつからやってたっけ？先月の基礎あげて、あ、最近始めたばっかり、始めたばっかりです。あ、じゃあ4月になったら閉めちゃうっていうか変わっちゃうと。あ、そのやつがかき氷の。あ、じゃあこのお店のままでかき氷、他の方がやられるってこと。そうです。じゃあちょっと一時的に寒いからね、かき氷。うん。だからあれだね。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから。フォローよろしくお願いします。うわ、やば。これですね。これなんかね、まあ、フィリピンの料理って言ったら何がいいのかわからんっていう場合があって、わからん人はこの決めれない人にはおすすめですと。あ、なるほど。ということで、結構大きいですねこのお肉ね。かなりね、辛そう、甘辛ね、うん、味がしっかりしてますね。でも辛いね。おいしい。でも日本の唐揚げっていうか、そういうの違った感じだね。そうです。中国とかいろいろあるけど、はい、なんかあれ、あの韓国と同じっぽいですね。うん、あ、そうだね、そう、ビールが欲しくなるね。あ、ありますよ。あ、いや、捕まるね。捕まるね、すごいですよね。いただきます。まあ、チゲ鍋じゃないけど、そういう、なんか味噌みたいなね、うん、じゃあちょっとね、いろいろ見ていこうかな。続いてはね、あのパルメザンチーズを振りかけたやつです。こんな感じですごいね、チーズの香りがいいんですけど、これもなかなかないよね。うん、これも新感覚。うん、うん、どうよ、死んだ。やっぱりライスが欲しくなるね。ライス食べたくなるな。これは何？春巻き。おお、あ、これフィリピンの春巻き。あ、これね。はい、というわけで、お腹いっぱいです。I'm full. Full. Thank you so much. はい。はい、今日はね、僕のブラザー、サムのお店に行ってきました。はい。で、本当に美味しかったです。なんか、でもすごいやっぱり、普通食べないから、はい、名前とかもわからない。わからない。多分どれしようとかいろいろ迷うけど、はい、今日は本当にわからない、決めれない人は、そう、このハーフナップです。そう。で、ビールとかね、あるし。はい、よかったら、よろしくお願いします。ね、はい。よかったらぜひ来てください。ありがとうございます。ここが、いつまでですか？4月までね。4月までです。4月まで、まだ決まってないんですけど、ね、夏まで。なるほど、はい、で、またどこか。あ、そうね、インスタグラムあったんですよ。インスタグラムあります。バイブス岡山。あ、そうね、バイブス岡山を検索。あ、OK、ね、じゃあ載せツイッターとツイッター OK 載せときますね。あ、OK、ありがとうございます。じゃあチェケラ。ありがとうございます。はい、ラバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。